はい、どうも。1ヶ月寮生活の編集のストレスで、さらに4キロ痩せてしまった、マサルです。ということで、今日は1ヶ月寮生活ではないんですけども、1ヶ月寮生活終わったら、水中銃をね、新しくしようかなと思っておりまして、なんと水中銃がね、今日届きました。こちらです。身長2メートルあるマサルの横に置いて、この大きさですよ。今まで使ってたやつが、これ。ほぼ同じやな。ほぼ同じやけど、こっちの方がパワーがありますね。いやでもね、こいつにはね、本当にお世話になった。相撲医療士になって、ちゃんとした銃をね、初めて買って、それをずっと使い込んできましたけど、避難でね、やっぱりね、徐々にね、曲がってきたりとかね、不具合が出てきたりするんですね。まあもちろんまだ全然使えるんですけど、ということで今日は新しい銃にしました。そう、銃にもいろいろあるんですよ。こんな銃もあるんです。ちっちゃい銃。こういうのはね、もうほんとちっちゃい、1メートル先の魚とかを突く用の銃なんですけど、まあ、今回買ったやつ、これはね、もう、海遊魚しか考えてません。もう巨大魚狙いですね。これアメリカのブランドでライフって言うんですけど、水中銃でも最高峰のねメーカーの銃なんですけども、めちゃめちゃかっこよくない？これゴムまで手届かんよ。引けるかな。おー硬いね。いいね。この3つのゴムを引いてバコーンってつくね、威力重視の銃って感じですね。ただねこれね、威力重視な分精密さはねすごい欠けるんですよ。ここのさ、手首の少しの角度の差で当たり押しがめっちゃ変わってくるから狙いが難しいっていうのと、あとねこんだけ強いパワーがあると反動があるんですよ。反動がバンってなるんで、それでねちょっと狙いが定まりづらいっていうのはあります。ただ当たれば強いと、そういった銃になります。ということで今日はこれを使ってですね、魚突きに行ってみようと思います。じゃあ一丁 GT ついてくるわ。よっしゃー、行ってくるぜい。はい、というわけでルンルンの気分で海に向かいました。まあ皆さんで言うところの新車を買い替えた時みたいな、ちょうどあんな感じの嬉しさですね。しかしこの銃なかなかくせ者でした。早速魚を見つけ潜っていきます。狙うは南洋ブダイ。これ4キロほどありそうな大きな個体ですね。射程に入っています。ヒット。もう完全に当たったわみたいな、もうそんぐらいの距離から撃ったんですけど、まさかの外してしまいました。この銃かなり難しいです。でこの日ね合計20発ぐらい外してるんですけど、20発分はさすがに長いということで3発分だけ見ていきましょう。さて潜航開始。ここはちょっと深いですね。水深が17メーターぐらいありそうです。海面からキラキラと魚の鱗の反射が見えたので潜っています。果たして何がいるのか。これは珍しい、リンガメ味の大群ですね。狙いを定めようとするも銃が重すぎて全然狙いが定まらん。これこんだけおったら当たるやろ普通ってぐらいなんですけど、これをね外してしまいました。ちょっとこれはね死ぬほど悔しかったですね。そしてここであまりにも魚が取れないので、魚ではないやつを捕まえることに。ハブの80倍の猛毒を持つ選ぶ海蛇ですね。はい、こいつは素手で取れます。ちなみにこの海蛇ですね、商品にするんで皆さん買ってくださいね。こんな感じで普通に触ってますけども、噛まれたら死にますから皆さん絶対触っちゃダメですよ。さてここでまた潜航開始していきます。まだ諦めるわけにはいきません。ブダイを狙っていきます。もうすでに射程に入っています。ヒットしない、全然当たらん。とここでイージーそうな魚を見つけました。しかし場所はテトラポット。テトラポットごと撃ち抜かないように気をつけながら狙っていきます。ヒット、よし、ようやく取れました。で今回この魚面白いのが半分だけ締まってるんですよ。魚は中途半端に締まると締まってない場所だけね色が濃くなるんですね。まあこの色の変化は一時的なものなんで、まあ10分もすればね元の色に戻りますね。体色がこんだけ変わるって不思議ですよね。というわけでなんとか1匹つき陸に戻ることにしました。はい、
ということで戻ってまいりました。いや新しい銃難しいな。結局長ブダイ1匹しか取れませんでしたよ。いや悔しいな。結構惜しいシーンいっぱいあったよ。ただこの銃を使いこなせるようにさえなればカジキとかシイラとかあの辺の魚をね狙えるようになっていきますんでね、夢はめっちゃ広がるんですよ。でここでですね、皆さんにずっと報告したかったことがありまして、なんとマサルグッズが販売決定しました。はい、そう今着てるこちらね、夜明け T シャツ、後ろはこんな感じの肩のフォルムになってるんですけども、で今回すごいのがですね、海外からの購入が可能です。もうマサルチャンネルずっと見てくれてる人ね、うすうす気づいてると思うんですけど、めちゃめちゃ海外のコメント多いよね。クラウドファンディングとかスパチャでももう本当に日本人じゃない方から支援していただいたりとかして、海外の人に何かお返ししたいなってずっと思ってて、そのグッズ会社の人にね、海外の人に売りたいです、なんとかしてくださいって言って、ようやく海外販売が決定しました。皆さんお待たせしました。頑張って英語書き起こしたんで、いつも見ていただいてる方、まあ英語圏以外の人もたくさんいると思うんですけど、英語でちょっと感謝の気持ちをね伝えさせてください。 Thank you for watching and supporting us. I've always wanted to connect with overseas fans in some way. Finally, we are able to deliver goods overseas fans. I'm so excited. I would be grateful if you pick up my goods atThis opportunity. ということで皆さん、デザインがいくつかあるんでね、紹介させてください。でね、ちょっとね、カメラさん失礼します。マサルチャンネルね、だいぶ変わりました。はい。見てください、この量。7月下旬に商品開発の人が来たんだけど、ここでやってるんですよ。はい、ということで、どうしよう。T シャツ置く場所が、まな板の上しかないぞ。まな板の上で紹介してもいいかな。ということで、グッズを紹介していくぜ。まずはこちらね、漁師の夜明けデザインですね。で、裏側がね、こんな感じ。畑系の魚を刺してるね。このイメージ。めちゃめちゃ渋くない。で、これプリントがね、めちゃくちゃいいんですよ。京都で100年以上続く、老舗のプリント屋さんがね、やってくれてるんでね、かなりねプリントの質がいいんですよ。ちなみにこれね、俺の一番のお気に入り、もう普段着でねいつも着てます。そしてこちら、今回ね海外の人が買うっていうことで、どんなデザインがいいんかなって思ったんですけど、侍になったマサルが森を持ってるっていうねデザインとなっております。で今度はねこの可愛らしいデザインです。もうね前回 T シャツ販売した時、子供用が欲しいという意見がねたくさんありましたんで、お子様でも着たくなるようなデザイン、こういう可愛いねデザインをねいくつか用意しました。でこれ子供用のサイズもあるんですけども、大人とのセット買いしかできないんで、そこだけ注意してください。そしてズボン、パンツですよ。マサルがプリントされてるだけなんですけども、もう履き心地がめちゃめちゃ楽ですね。これ履いてるもん俺今。灰色バージョン。まだ終わりませんよ、海外の方。なんと今回ですね、海外の方購入者全員にですね、こちらステッカープレゼントします。めっちゃ渋いやろこのステッカー。ちょっと貼ろう冷蔵庫に。いやかっこよすぎるやろこれ。車とか貼りてえな。全員です。はい、もう一度言います、全員にプレゼントさせていただきます。その中から抽選で10名様にですね、直筆サインを書いて送ろうと思いますので、ぜひぜひね海外の方購入してみてください。日本で海外のファンがいるってすごい、なんか日本人として嬉しくない？俺が言うのもなんだけど、いつも応援ありがとうございます。でごめんなさい、日本人の皆さんお待たせしました。日本人はなんかないんかいと皆さん思ってたと思います。あります。日本人の方はですね、こちらマグカップが買えます。これめっちゃかっこよくない？俺マジでもうなんかさ、この肩系のフォルムが好きすぎてさ、大好きなんだけどこれ。で今回特典3つございます。まずですね、1万1000円以上購入していただいた方はですね、送料無料となります。そして2つ目、その1万1000円以上購入してもらった方の中から15人超限定 T シャツをプレゼントさせていただきます。そしてその5つ、私のサインの書かれた T シャツが届きます。そして3つ目です。でこれちょっと発表する前に1つだけ言わせてください。もしかしたら延長する。僕がね1ヶ月漁師生活1日目でですね、バリバリに破られた服あるじゃん、あのバリバリに破られた服をプレゼント企画しますってボケで言うたんすよ。俺ボケで言うたら、なんかすごい熱意ある DM がたくさん来て、ボロボロに破かれた T シャツが欲しいぞと。というわけで、なんと今回何かしらのグッズを購入していただいた方の中から3名様にプレゼントあります。まず1つ、あのボロボロになった T シャツ、これいらない場合はメール来た瞬間にいらないんで他の人にあげてくださいとメールで返してください。
ください。そして二つ目、あの臭そうなタンクトップ、もちろん洗って渡します。でこれも汚いんでいりませんっていう人はメールでいりませんから他の人にあげてくださいって返してください。そして三つ目、1ヶ月間一回も洗わずに履いてた超汚いズボン、こちら分かる人には分かるやつ、幼児山本です。7万円ぐらいしますね。いいやつです。こちらもプレゼントさせていただこうと思います。これいるんかな、分からんけど。で今回このグッズ販売ですね、8月31日までしかやってませんのでね、ぜひそれまでにご購入ください。とあとね、受注生産なんで注文してから1ヶ月ぐらいね時間がかかります。それとですね、初期不良以外の返品交換受け付けておりませんので、そこだけは皆さんお気をつけてください。あ、そうだ、日本の方に一つ言っとかなきゃいけないのが、沖縄ラブ島はですね8月21日が伊勢海老と夜行貝の解禁日でして、22日からですねブワッとね漁獲量が上がってくるわけですよ。それに合わせてですね、僕らも23日からですね伊勢海老、夜行貝、草履海老、まあ、この3種類とかをね出していきますんで、グッズ欲しい人は今回のグッズで買ってほしいし、魚介類食べたいよっていう人は魚介類を買ってほしい。あとでうわなんだよ、魚介類出るんやったらグッズ買わんかったのにってなったらちょっと嫌じゃん。そこはねちょっと誠実に言いたいんで。さて皆さん、長い間ご清聴いただきありがとうございました。ようやくブダイの登場だ。ということで本日はこちら、長ブダイっていう食材ですね。1ヶ月生活中夜にねたくさんついてたあいつですね。昼間はね警戒心が強くてねなかなか取れないんですけども、今日はね取ってやりましたよ。ということで早速観察していきましょうか。はい、こちらが長ブダイオスですね。まずブダイの特徴なんですけども、歯がいかついんですよね。こいつはサンゴをかじって生きてますから、サンゴをかじれるぐらいのね硬い歯を持ってるんですね。そしてサンゴをここでかじってどこですりつぶすんやっていうと、ここにね咽頭歯っていうものがありまして、ここでねもう一回ゴリゴリすりつぶす歯があるんですよ。だからこいつはね歯がねここに一つ、ここに一つ、二つあります。ブダイ以外にも歯が二つある魚何種類もねいます。やっぱブダイはね鱗がでかいのが特徴的ですね。この鱗を剥ぐのが大変なんですよ。で長ブダイと南洋ブダイの見分け方なんなんやろうって言われたらですね、おでこですね。まああとはもうほんと口元とかと全く違うんですけどね、皆さんわからないと思います。僕も最初わかりませんでした。で今日はですね、この長ブダイを島中の調理方法で食べていこうと思います。島の人はですね基本的にこういうブダイが取れますとフライかおつゆ、まあ味噌汁もしくはなんかね醤油じゃなくて酢味噌で食べる文化があるんですね。なんで今回は油霜にして酢味噌で食べてみようかなと思います。というわけで早速鱗を取っていきましょう。まずはお湯を準備する。セット。お湯が沸くのを待っていきましょう。ちょっとね聞いてほしい、今8月15日なんですけども、もうね動画編集がきつすぎる。毎日投稿やるって言ったのはいいけど、3週間ぐらい1日12時間ずっと編集みたいな日が続いてて、もう頭おかしくなりそうなの。今撮影っていう編集以外の行為ができてめちゃくちゃ楽しい。なんかもうハイになってる。もうどうすればいいんだ俺は。1ヶ月生活6月1日から6月31日で終わってますけど、そっからがスタートやからね。編集がきついからね。あーあと15日ある。はい、お湯が沸いてきました。沸騰を待つのはめんどくさいのでもういいでしょう。でこれ鱗を剥がすときにお湯をかけると鱗が剥がれやすくなるんで、こうやってまずお湯をかけていきます。さて反対側もいきましょう。はい、ここまでくればあとは簡単です。いやこいつ頑丈やな。もっとかけてよかった。こっちはうまくいったんじゃない？わ、頑丈やなこれ。マジか。もう一発追いかけたろ。これは勝っただろう。さて、手で取れるんじゃないでしょうか。はい、手で取れます。これを見せたかった。にしてもお腹がパンパンやな。白子でも入ってるんじゃないか。はい、それでは鱗を切り取れましたんで頭を落としていきましょう。何が入ってんだこれ。空気かな。あー空気だな。ここ浮き袋が白いとこあるんですけども、これで、あ、空気でしたね。なんだ、特大の白子とか期待したのに、ブダイの白子とか食ってみたくない。どんな味なんやろ。で、この背骨を外して頭をねじ切ります。よいしょ。はい、それでは3枚におろしていきましょう。あ、もうちょい綺麗にした方がいいな。これ浮き袋と内臓ちゃんと取りましょうね。
これブダイの白子ありましたね。これ縫製後ですね。もうこれ食べても美味しくないでしょう。では血合いを落としていきましょう。傷を入れていきます。さてそれでは綺麗にしていきましょう。はい、それでは3枚におろしていきましょう。もうね、ブダイだけさばくのがうまくなってる。背中からも包丁入れていきます。はい、取れました。じゃあ反対側、じゃあ背中から包丁入れていきます。じゃあ今度腹側から。で、こいつの面白いところはですね、骨まで青いところなんですね。ブダイだとオニハゲブダイとこいつぐらいじゃないかな、青いやつは。はい、そして取れた身がこちらです。見た目からは想像つかないような綺麗な身をしてますよね。はい、それでは腹骨を落としていきましょう。じゃあ一つは指切りにして、一つはこれ友達にねプレゼントしましょう。こんな小さい規模の島でこんなでかい事業やってたらね、ほんまに人付き合いって大事ですから、これほんまに配ってますから。はい、そしたらね、指切りをする前にですね、この森の刺さった部分、これね加熱しないと食べれないんで、ここ外していきます。そう、頭を打たないと可食部が減るんです。だからこの分ね値段が安くなるんですよ。で、ブダイは知恵骨が5、6本しか入ってないんで抜いていきます。よいしょ、見えてるのかな、ちぎれたな。よし、オッケー、これでブダイの血合いが取れました。で、今日はこちらの背中の身を食べましょう。これでもちょっとでかいな、でかいぐらいがいいか。で、油脂毛をする前にですね、飾り包丁を入れときます。で、これをやっとかないとね、皮が丸まってしまうんですよね。でけえなこいつ。よいしょ、オッケー。はい、それでは湯引きをしていきましょう。で、これ両面やっていきます。反対側も湯引き、この状態までして水気を取って、で冷蔵庫で冷やしてから食べるのも美味しいです。今日はあったかいまま食べていきましょう。はい、それでは切り付けをしていきましょう。さすがに難しいな、この角度。ごめん、みんな見づらいけど、こっちでもいいかい。はい、では盛り付けをしていきましょう。さて、ここで予約、酢味噌。酢味噌はこの辺にちょんと置いておきましょう。はい、それでは完成。はい、それでは完成しました。いただきます。久しぶりに酢味噌で食うな。どうでしょう。うん、普通にうめえ。びっくりした。これね、昨日夜中の12時ぐらいに撮影してて、もうピタッと電池が切れてしまって、もう一旦もう無理やって言って寝て、今朝7時なんですけども、一日熟成が進んでめちゃめちゃうまみを持ってる。本来島の人って取れたてを好む人がね多くて、こういうブダイとかももう取れたその日に食べる、熟成しないから味がしない状態でブリップリの状態を酢味噌で食べるんですけど、こんだけ熟成が進んでると、もうこれ味なしでもいけるぐらいうまいな。長ブダイ美味しい。で、ただね、ちょっとね、やっぱり長ブダイは若干香りがありますね。香りを消すっていう面ではこの酢味噌かなり優秀、相性は抜群なんじゃないかな。はい、それではごちそうさまでした。いや、長ブダイのお酢、実は俺ちゃんと食べたの初めてなんですけど、こいつうまいわ。なんか高く売れるなーって思ってたけど、ちゃんとうまいわ。そう、グッズですよ。この T シャツもほら、
めっちゃかっこよない。俺はマジでこのデザインが一番気に入ってる。8月31日の0時までしか購入できませんのでね、皆さんお早めにご購入ください。そしてちょっと再三ではありますけども、今回受注生産なんで買っても1ヶ月ぐらい届くのに時間かかります。そこだけねご了承くださいということで、ぜひ皆さん買ってみてくださいということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは